ご乗車ありがとうございました。まもなくカースマセットカウンターセットです。この列車はドイツカナスマセットの上です。車内ご安全の注意ご注意ください。そして皆様52分発の特急青崎、まずは58分発の通研究青崎行きをご利用ください。この列車車庫に入ります。お降りの際は近くのロッカーをお降りください。研究ご利用いただきありがとうございました。お入り口は右側です。ご乗車ありがとうございました。この電車は当駅止まりです。お忘れ物のないようご注意ください。